東京秋葉原でメイドや警察官らが酒は飲んでも飲まれるなど題して泥酔による事故やぼったくり被害などのトラブル防止を呼びかけました。飲みすぎはご注意ですよ、ご主人様。 JR 秋葉原駅前の広場で行われたのは酒は飲んでも飲まれるなキャンペーンです。このキャンペーンにはメイド服を着た女性が接客を行うコンセプトショップの団体に加盟する店の従業員や警察官、千代田区役所の職員などおよそ50人が参加しました。参加者は被害者・加害者にならないために飲みすぎないなどと書かれたチラシを配布して泥酔によるトラブルの回避を呼びかけました。警視庁万世橋署の津原和則署長は過度の飲酒をしていなかったら発生しなかった犯罪、受けなくて済んだ被害があると感じると話しました。警視庁によりますと、秋葉原エリアではコロナ禍の去年、1年で150人以上が泥酔者として保護されたほか、飲酒運転による事故が5件発生したということです。